主様、しばし体調不良でご迷惑をおかけしましたが、おかげさまで本調子を取り戻しましたので大丈夫ですので、私を肩車しないでくださいまし。ちっちゃい子みたいで恥ずかしいです。私自分で歩けますよ。もう先日風邪をひいてから、主様が過剰にお優しい、大事にしていただけるのは嬉しいのですけど、面倒をかけてしまっているようで心苦しいです。私どちらかというと主様を保護し導く役回りでございますのに、これでは主様のペットとか、あるいは妹とか娘のようです。主様からの愛情を目いっぱい感受できて幸せではあるのですけど、これではいけませんね。私がしっかりした一人前のガイド役であることを思い出していただかないと、むしろ頼られ甘えられる側であると。ふむ、主様、銀行というものをご存知でしょうか。これまで私や主様が働いたりして貯めたお金は、まあ微々たる稼ぎでございましたし、その日のうちに生活費や食費などで消えていたのですけど、サレンディア救護院という生活の場もできて、宿泊費などが浮く分蓄えもでき始めております。その全財産をお財布に入れて持ち歩くのも不用心ですから、銀行という財産を保存してもらえる施設を活用しようかと考えております。主様は身の証を立てるものがございませんので、私の名義で口座を作ります。通帳などは主様にお預けしますので、ご入り用の際は好きなだけお金を引き出して用いてくださいまし。ご不安なら慣れるまで私が管理いたしますけど、今日はそんな銀行の用い方をご教授したく思っています。ガイド役っぽいでしょ。なので銀行のある大通りへ向かいたいのですけど、主様、そちらではありません。大通りは向こうの、おや、ふむ、ワンワンがいますね。あれが気になるのですか、主様。主様、私を地面に下ろしてくださいまし。どうも飼い犬のようなので危険はないでしょうけど、噛まれたりしたら大変でございます。私が主様をお守りいたします。はい、ゆっくり下ろしてください。運んでもらえて楽ちんではございましたが、やはり自分の足で歩いた方が安心できます。何があってもすぐ対応できますし。なんだか元気がないですね、ワンワン。どうも弱っているようです。首輪をつけていますし、飼い犬だと思うのですけど、ご主人様とはぐれてしまったのでしょうか。迷子になって路地裏などをさまよって、はあ、かわいそうに。おいでワンワン、大丈夫です、私は敵ではございませんよ。はい、ちょっと子供っぽいでしょうか。子供の頃からワンワンと呼んでいたので、犬と呼ぶ方が違和感があるのです。ちなみに故郷にはこういう小動物がたくさんおりました。父の仕事の手伝いなどでよくお世話して育てておりましたよ。その要領で主様の相手もしてしまうので、たまに主様を動物か赤ん坊みたいに扱ってしまう自覚はございます。ご不快でしたら申し訳ありません。よしよし、大丈夫です。あなたのご主人様を探して差し上げます。ちょうど銀行のある大通りに各種のお役所がございます。
ペットなどはお役所への登録が義務付けられているはずなので、そこで調べれば飼い主がわかるかも。抱っこして差し上げますね、ワンワン。はあ、こんなに震えて。ご主人様と離れ離れになって心細いのですよね。お気持ちはわかります。私もずっと主様と巡り会えませんでしたから。けれどだからこそ今はとても幸せでございます。参りましょう主様。願わくはいつまでもこうして肩を並べて共に歩いていけたら幸いでございます。